うん。で、次、これ、V 沼に浸かりすぎたおかげで、見知らぬおっさんのくしゃみにも助かるというワードが頭をよぎるようになった。罪な文化だね。いや、もうそれ脳死だもん。助かるって思ってないからとっさにそれ出るんだよ。もう、なんかパブロフの犬。いや、また違うか。いや、まあ、うん。やばい。もしくはもうくしゃみだけで助かるって気持ちになってるか。でもちょっとした病気だもん。おっさん、いやでもね、助かるってでも友達が言ってもね、ちょっと、いやなんかくしゃみしてもね、ちょっと言っちゃう時あるわ。わかる。まあ、そこはわかる。